大門みきし君。日本共産党の大門みきしでございます。先ほど定額給付金について、大変効果のあるというふうな宣伝が ありましたけれども、私はそれほどのことはないというふうに思いますので、質問したいというふうに思います。総理に伺いますけれども、定額給付金というのは家計への緊急支援であり、消費を増やす経済効果もあるというふうに再三お答えなっておりましたけれども、そもそも伺いますけど、総理はこの数年ですね、家計消費が落ち込んできたと、その最大の理由は何だというふうにお考えですか。麻生内閣総理大臣。大門先生、よくご存知のように、労働分配率っていう言葉がありますが、ちょっと分配率を使いますと、利益が落ちてくると分配率が上がりますんで、ちょっと一概に分配率を使うというのは危険だとは思います。しかし、景気の良かった時のことを考えますと、分配率を見ましても、少なくとも昔に比べて 10% ぐらい下がってるんじゃないかな。私、ちょっとしばらく経営からだいぶ離れてますんですが、大体漢字で 10% ぐらい下がってないかなという感じがいたしております。従いまして、先ほど山口先生の方から、あれがグラフが出ていましたけれども、私は可処分所得が伸びていなかった、幸いにして物価がデフレ気味でしたので、いわゆる何インフレ下での可処分所得の目減りとはだいぶ違った状況にはあったと思いますけれども、デフレーション化の不況という形になって、結果として可処分所得が全然伸びなかったというのが、その背景にあるのではないかと、私なりにそう思っております。大門みきし君。私もその認識は一致をいたします。つまり収入が増えない、所得が増えないのに、負担だけが増えてきたと。ですから可処分所得が伸びない、むしろ下がっているわけですね。でその負担がどのように増えてきたかというのを、お手元にも資料をお配りいたしましたが、パネルにいたしました。小泉内閣の改革以来といいますか、02年以来、いろいろ書いてありますけれども、介護保険や年金の保険料の引き上げ、あるいは、介護保険のホテルコストも導入されましたし、高齢者の方々の住民税増税、あるいは定率減税の廃止もされました、そして後期高齢者医療制度の創設と、02年からこう積み上がってきたわけですけれども、今も02年に比べると、13兆円もの負担増にこう積み上がってきております、これ7年間で合計いたしますと、50兆円近くにもなっているわけですね。でこれだけの負担が国民に押し付けられて、処罰されている中で、さらに言えば、09年どうなるかというのも試算すると、大体13兆円レベルの負担になります、税と社会保険に合わせてですが、でこういう50兆円規模の負担が押し付けられてきたと、でこの中で、私は1回限り2兆円をばらまいても、もう消費が上向くとか、そんなものにはならないと。むしろ今求められているのはですね、こういう負担増の方向を切り替えると、つまりずっとこう上がってきているわけですが、これを減らす方向に方向転換すると、そういうことが一番生活支援でもあり、景気対策でもあるというふうに思いますが、総理、いかがお考えですか。麻生内閣総理大臣。今ご指摘がありましたように、今回のいわゆる景気後退、一昨年の11月ぐらいという頃からと、今、数字ではそうなっておりますが、この景気後退に至る前の段階、数年間ありましたが、この回復局面におきましては、消費というものは比較的緩やかなもんだったと、私はそう感じております。やっぱりその背景が今言われると賃金の伸び悩みだったと思うんですが、そういった意味からこの給付金というものは現在の景気の後退局面の中におきましては家計の緊急支援策としては私は生活対策における重要な施策の一つであり家計に広く給付することによって消費を増やしていく経済効果もあることは間違いないのではないかと私はそれなりにそう思っております。さらに定額給付によって、1年だけと言われますけれども今目先ドーンと急激に落ちてきているのは
これは断固止めたいところでもありますので、景気の押し上げというのには要素がある、そういう要素もあろうと思いますので、持続的経済成長へつなげてまいりますきっかけとしても、我々としては効果のあるものだというように、我々はそのように認識をいたしております。大門美樹君。私は経済効果としては、もう本当に一時的のパッと消えてしまう、まあ、線香花火みたいなんですね、もうすぐ消えてしまうような効果で終わってしまうと思います。求められているのは、今申し上げたように、この恒常的な負担を軽減してほしいと。それが最大の景気対策だというふうに申し上げておきたいと思います。いずれにせよ、委員長、この定額給付金については、国民の多数、与党の支持者も含めて反対が多数という状況でございます。この委員会で、公聴会を開いて、国民各層、そして、自治体関係者の意見を聞くということを、ぜひ理事会で協議をしてもらいたいと思います。以上の点につきましては、ご報告、協議をいたしたいと思います。大門美樹君。でしかもですね、3年後に消費税の増税と、これはさらなる負担増になるわけでございます。そんなことを予定したら、もう一層将来不安を広めて、消費を平行化させることになるというのは、もう明白でございますし、今の時点で国民の6割が2011年からの消費税増税に反対をしております。日経新聞の12月29日の調査に出ております。でこれをもう法律に書き込んでしまうというのは、この定額給付金と合わせて国民世論を無視することになると思いますが、いかがですか。麻生内閣総理大臣。消費税を含むこのいわゆる税制の抜本改革というものにつきましては、これは先般12月の23、24日の日に社会保障と税財務に関する中期プログラムというのを閣議決定をさせていただいております。でこれは政府としての責任を明らかにしようということから、こういった形にさせていただいております。少なくとも消費税を上げるという部分が増えた分、歳入として増えた部分に関しましては、今後少子高齢化が進んでいくこの情勢の中にあって、勤労者が減り、また保険介護等々を受けられる方々の数の方が増えるという情勢にあるとするならば、そこの部分のいわゆる福祉の部分をきちんとして支えるという形、負担をするという部分は誰かが終わればならない、そういったことを考えますと、国民全体で広く薄く支えていく以外に方法はないんだと、私はそう思っております。従いまして、こういったことは、結果として先は年金が崩壊するとか、なんとかがなくなるとか、ぶっ壊れるとか、いろいろ今歪みが言われておりますのは、大門先生ご存知の通りです。従いまして、そういう部分はきちんと将来、対応ができるような収入、歳入というものを得て、きちんとそこを支えますということが分からっていないと、なんとなく先行きが不安になるというのは、私としてはよく分かるところでもありますので、ぜひ今国会に道筋を盛り込んだ法律を提出させていただきたいと思っております。ご指摘のように、確かに具体的な改正の内容まで示せるわけではございません。確かにおっしゃる通りなんですが、そういった意味でぜひ今先行きはきちんと示しておかないと無責任なことになるということから、こういうことを申し上げておりますので、直ちに先が取られるんだからという、お気持ちという話はわからんわけではありませんが、その分は間違いなくという部分で補える、そのためにやらせていただく、介護、そういった高齢者のために、社会福祉のためにやらせていただくという部分をはっきりさせておくということの方が大事なことなのではないかと、そのように考えてもおります。大門美樹君。私が申し上げているのはですね、法律の不足といえど書いて、将来の増税にレールをつけるというのは、選挙で上げますよと、増税しますよと公約をして出されて、信を問うて、それからやるべきことではないかということを申し上げております。いかがですか。麻生内閣総理大臣。今、大丈夫ですか。今ご指摘のありました点は、我々としては責任ある政党として、どのような書きぶりかは別にして、少なくとも将来、
私どもとしては消費税というものによって社会保障という部分を補っていく、そういった中福祉のためには中負担をお願いするということを言わざるを得ないであろうと、それが私どもとしては正直な気持ちであります。大門美樹君、この議論は本予算もかかりますのでまたやりたいと思いますけれども、公約できちっと掲げた後法律に触れるべきだということを申し上げて、おきたいと思います。次に雇用問題とともに緊急の課題であります中小企業の問題を取り上げます。まず中小企業庁に伺いますが、企業倒産の現状と特に資金繰り倒産の動向について説明をしてください。中小企業庁長谷川長官お答え申し上げます。倒産件数でございますが、一般に負債額1000万円以上のものをカウントしておりますけれども、広く使われております民間調査機関によりますと、昨年12月の倒産件数は、1362件、このうち運転資金の不足を原因ということで分類されているものが95件でございます。昨年の前年に比べまして34件増えまして、ともに2桁でございますので、伸び率からしますとやや大きくなるかもしれません。また昨年1年間の倒産件数でございますけれども、15,646件でございまして、そのうち運転資金の不足を原因とされているものとして分類されておりますものが994件あります。大門美樹君。大変な状況になっているわけですけれども、今お話しあった運転資金の欠乏、つまり資金繰り倒産の件数が、前年比で 34% の増加しております。この原因はどこにあるか、二階大臣どうお考えですか。二階経済産業大臣。倒産件数の増大の背景としては、景気が急速に悪化する中で中小小規模企業の売上が減少しておること、さらに資金繰りが悪化するとともに金融機関の貸し出し態度にも厳しい状況になっているのではないか。中小小規模企業の景況感に関する調査でも、売上、資金繰り、金融機関からの借り入れ難易度の指数はいずれも悪化しております。こうした中小小規模企業の資金繰りの円滑化のために、緊急保障とセーフティーネット貸し付けの実施に全力を挙げてきたところでありますが、またこれから年度末に向けても資金繰り支援に今後万全を期していくことが重要であります。したがって第二次補正予算の成立を一日も早くと願っているところであります。大門美樹君。資料の2枚目にお配りしましたけれども、この貸し剥がしがこの資金繰り倒産の最大の原因でございます。倒産件数と中小企業向け貸し出しが反比例しているということでございます。最大の問題は特に大銀行がひどいということでございます。これは四大メガバンクグループの六大銀行でございますが、この1年、11月取っておりますが、昨年1年で大企業向けの貸し出しは6兆円も増やして、中小企業向け貸し出しを減らしております。貸すお金はあるわけですね。しかもこの大銀行3大メガはですね、アメリカのモルガン・スタンレー含めて何千億も出資をすると。で増資をして、自己資本も十分今ある段階で、大企業には貸すが中小企業には貸さないと、こういう状況を作っているわけでございます。総理に伺いたいんですけど、100年に一度の危機というときに、このメガバンク大銀行はですね、アメリカとか大企業ばっかり貸して中小企業にはこの大変なときにわざわざ減らしていると、これは銀行の大銀行の指令として私はいかがなものかと思いますが、総理の考えを伺いたいと思います。中川財務大臣。金融担当大臣。今大門委員のお示しになった資料の2007年11月、多分この頃から中小企業向けの貸し出しがマイナスになっているというふうに私も理解をしております。他方全体の貸し出しというのは伸びているということでございまして、
これは、まあ結局、このぐらいからアメリカのサブプライムローン問題が金融の世界では、だんだん広まってきたということもあるわけでございますが、やっぱり金融機関が非常にリスクがより高いであろう貸し出し先に向けての貸し出し態度が硬くなってきたというふうに言えるのではないかというふうに思っております。ということは、中小企業向けよりも、大企業の貸し出し、格付けの高いところに対しての貸し出しの方がより安全であるというふうな貸し出し態度に変わってきたんだろうと私も理解をしております。ですからこの流れをですね、何としても変えるべく、金融をめぐる情勢はですね、全体として、借り手のニーズというのは非常に高くなってきておりますので、さまざまな中小企業対策、あるいは中小企業向け金融対策を現在、今考えうる手段を取って、こういうことのないように真に必要な中小企業の資金需要に応えられるように金融庁としてもこれからもよく見ていかなければいけないというふうに思っております。大門未知君。私は銀行の姿勢について伺っているんですが、総理いかがですか。麻生総理大臣。今中川大臣から答弁があっておりましたように、今この時期が出てきた頃から、いわゆる大企業のいわゆる CP、コマーシャルペーパー、短期社債というもののが全く売れなくなってきた。金融が世界中で収縮したせいだと思いますが、いわゆる直接金融ができなくなってきて、資金繰りとして間接金融に頼らざるを得なくなった。その分が大企業が大銀行に寄っていった背景だと私もはそう思っております。その大銀行にしてみれば、そのよりリスクの少ない方に貸すという姿勢にになっていく、気持ちとしてわからんではありませんが、同時にその分だけ中小の分が、もしくはその間の中小のところはむしろ私だも見た感じでは、いわゆる中堅企業といわれるこの間のぐらいのところが一番きつくなったのがその時期だったと私はそう思っておりましたので、したがってこのところいろいろ対策をしたところであります。いずれにいたしましても、こういった状況にあるということは我々もそのように認識をいたしておりますので、これリスクを、こういった時期にリスクを取りたくないという部分が非常に強く出ているという気持ちはわからんでもないし、経営姿勢としてそれをとやかく言うのも立場としていかがなものかとは思います。ただ企業に対してそういったこういった時期にいい企業を育ててやるという企業という姿勢というのもものすごく大事なんだと私はそういう気がいたしますので、ぜひいろんな意味で内容のいい会社で、いわゆる損益は黒、資金繰りがつかないために倒産ということのないように、いわゆる例の緊急の融資として今回融資、特別融資みたいな形で新たに20兆というような形で、いわゆる経産省か、経産省でやらせていただいております部分やら何やらが、その中小小規模企業に効果があっておると思っておりますが、その中でその中企業というのはどこに入っているのか知りませんけれども、その中企業グラスのところが非常にきつくなってきているというのが今起きている現状かなと理解をいたしております。大門未知君。大銀行は苦しくて貸せないんじゃないんですよ。貸せるのにわざわざ貸さないということをやっているので、ちょっといくつか事例で申し上げたいと思いますけれども、この間大銀行の貸しぶり貸し剥がしについては、経済産業省金融庁にもかなり苦情がいっております。で、私自身も独自に現場の調査ヒアリングを行いました。で、ここにたくさん資料がありますけれども、いくつか事例に基づき質問したいと思いますが、まず最初の事例ですが、これは銀行の責任共有制度に関わりますので、まずちょっと責任共有制度について説明してもらえますか。二階経済産業大臣。委員長、銀行の責任共有制度については、今まで、20% 銀行が、その責任を負い、そして、
保証協会と役割を分担してきた経過がありますが、今日このような運転資金の不足と倒産等が予想されるこういう状況の中において、私どもはこれを政府が 100% の責任で対処するという方向で今取り組んでいるところでありますが、今後ともこの事態の推移を見ながら保証協会等につきましても一層強力にこの PR 活動等を行って金融問題についての真に困っておられる業者等について十分対応できるように協力を要請しているところであります。そして一つ申し上げておきたいんですが、よく委員会等のご質問の中に雨を降ったときに傘を取り上げに来るのが金融機関だ、まあ、こうあんまりいい言葉ではないんですが、そういうことを言われる。で、我々もそういうことに関して関心を持っているんですが、先般中川金融担当大臣と私が金融機関の代表の皆さんにお集まりをいただきまして、金融についての協力を要請したところ、我々は金融機関の代表ですよ、我々は雨が降ったときには傘を貸す仕事であるというふうに思っておると、こうおっしゃっていただいたんで、大変立派なことをおっしゃっていただいたと思っているんです。私はその通り行われるように期待をしておりますが、一層努力をしてまいりたいと思います。大門美樹君。まあ、その傘っていうのはもう破れ傘になっちゃってるわけですね。ザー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 濡れてるわけでございます。で、事例を申し上げますと、三井住友銀行の、もう名前を言います、あまりひどいんで、三井住友の神戸兵庫支店でございます。で、これは金融庁にも中小企業庁にも連絡済みでございますけれども、メディア関係の中小企業の名前は A さんとしておきますが、私も会いましたけど、若い有能な社長さんでございます。年末の運転資金で2000万円必要になりました。で、信用保証協会は保証の OK を出しました。で、これは責任共有制度なんでございますけれども、以前から取引のある三井住友に頼んだら、三井住友はこれを拒否をいたしました。2割のリスク取るのを拒否をいたしました。で、三井住友の拒否の理由がですね、この責任共有制度については三井住友独自の基準を作ったと。それは保証協会が OK しても、うちは決算期が2期以上ない企業には貸さないと、こんな勝手な基準を制度用紙で設けているというのは許されていいのかと、門前払いしていいのかというふうに思いますが、二階大臣いかがですか。二階経済産業大臣。今お尋ねの件でありますが、私どもとしては個別の金融機関の審査方法について承知している立場ではありませんが、まあ、一般論を申し上げれば、議員ご指摘のように金融機関が融資判断を行うにあたって、やはり借り手の経営状況や財務内容に関する情報が必要とされるものであるということは当然でありますが、中小小規模企業への融資判断については、外形的な基準だけではなくて、それぞれの事業の実情を十分に審査して行うことが必要であり、責任共有制度の趣旨もこの点にあると考えております。これらの点を踏まえ、金融機関においては中小小規模企業向けの金融の円滑化のために適切な役割を果たすべきものと考えております。今議員がご主張になりました点については、我々としても可能な限りその実情を調べてみたいというふうに思っております。大門美樹君。厳しく対処してもらいたいと思います。この間大銀行は貸し渋りどころか大変むごいやり方で貸し剥がしもやっております。それでも中小企業倒産に追い込むということをやっております。もうこれも名前を言います。三菱東京 UFJ の、東京の日本橋支店でございますが、これはコンピューター関係の会社を経営している、まあ、B さんとしておきますけれども、まあ、売り上げが減ってきて、まあ、条件変更ですね、返済額の減額を相談をしたと、なかなか応じてくれないと、その相談交渉しているときに、
この C さんの銀行口座をこの三菱東京 UFJ が凍結をしてしまいました。こんなこと法的にやっていいのかと。中小企業はこんな凍結されたらですね、資金繰りに困って倒産してしまうじゃないですかね。これは中川大臣、事前にお伝えもしてありますけども、まあ、一般論でも結構ですけど、法的に許されるんでしょうか。中川金融担当大臣。条件変更の交渉の最中にいきなり、まあ、預金を凍結する、つまり債務者の払い戻しができないということはですね、これは我々の金融監督行政に おきましても、まあ一般論でございますけれども、突然凍結するということはあってはならないことだというふうに考えております。大門美樹君。他にも事例あるんで時間は少なくなりましたけれども、まあ、みずほ銀行で起きている事例でございますが、借り換えに応じないと、で条件変更に応じないと、こんなことをやられたらですね、中小企業というのは大変な時には条件変更に応じてもらったり、借り換えでつないでいくのは当たり前ですよね。こんな時にもうメガバンクは断ってすぐ回収に入ってしまうと、こんなことが起きているわけですけれども、これちょっと総理にお伺いしたいんですけど、こんな姿勢を続けさせて日本の景気良くなるんでしょうか。麻生内閣総理大臣。基本的に資金繰りというものはある程度借りたやつは返済終わったらまた次に同じ額を借りて貸してもらえる、借りられるという前提でほぼ運転というものをやっておられるのが通常の企業、これは中小企業に限りません、結構大きなところでもほぼ同様なことをしておられる。金利が下がってくれればその段階で変更されたときに金利を下げて新たに借り換える、そういったのが通常であります。それが今のような形で途中で一方的に止められるということになりますと、これは企業の運転が立ち行かなくなる、黒字であろうとも、資金繰り、資金繰りが分からない人が世の中多いんですが、資金繰りがつかなくなりますから、その資金繰りがつかなくなると全く企業というものは回転していかないということになりますので、今のような状況というのは非常に大きな問題、意識は全く同じであります。大門美樹君。まだまだひどい事例はあるんですけれども、時間の関係で今日はこれだけにしておきますが、とにかくこういう銀行の姿勢をですね、国会の場できちんと正す必要があると、そういう時期に来ているというふうに思います。全銀協の会長の杉山誠司さんを、この委員会の参考人として呼んでいただくことを最後に、委員長にお願いして質問を終わります。今日は、定額給付金の問題、そして消費税、並びに中小企業の返しぶり価格下がしの問題を取り上げました。定額給付金は、この小泉内閣以来の構造改革で、国民の負担増が50兆円にも、累計50兆円にもなっていると。そんな中で、2兆円のばらまきをしても、景気は上向かないと。根本的には負担増路線を転換すべきだということを求める質問を行いました。また消費税については選挙で指針を問う前に法律に増税のことを書き込むレールを敷くことについてはけしからんということを突きつけました。大銀行の貸し振り貸し出しの問題では具体的な事例を挙げて政府の姿勢を問いました。総理も財務大臣、金融担当大臣も銀行に対する厳しい態度を取っていくというようなことを基本的に答えました。現場ので困っている中小企業の皆さんに少しでも役に立つようにというふうに思っております。引き続き頑張っていきたいというふうに思います。